皆さんこんにちは。腐ったポケモン界を変えるという夢を掲げ走り続けているポケモン実況者会のキンキことアミです。今回はですね、ゆっくり実況者のポヘさんの大型企画 YouTuber100 人組手にお誘いいただきましたので、アミュ視点の動画になります。企画の概要としては、ポケモン実況者100人とポヘさんが対戦するという言葉だけ見たらイカれてる企画なんですけど、多分ポケモン実況者って100人もいないんですよね。今もポケモン剣盾においてモチベーション高く活動されてる人って多分100人いないので、俺やったら100人戦ったって数字上だけ記載してごまかしちゃうかな。その中から自分を誘っていただいたということは、ポヘさん目線で言うアミという人間はしっかり活動しているという評価のもとお誘いいただいたので、ありがたい話ですね。今回の対戦は剣盾ランクバトルと同じく通常ルールの対戦か、こちらから何かしらのルールを提供する特殊ルールを用いた対戦かのどっちかを選ぶわけなんですけど、後者の方はね、いろいろな実況者さんが提供されると思うんですよ。しかもルール絶対ばらけるんで、ポヘさんは100人対戦するのと同時に最大100ルールこなさないといけないと思ったんで、ポヘさん側の負担を減らすべく通常ルールの対戦を提供させていただきました。通常ルールで対戦される実況者が多分少ない気がするんで、他の実況者とダブらず魅力的で熱いガチ対戦をお届けできる枠は絶対いるなと思ってこっち選びました。まあ、これが1割ぐらいの理由で、残りの9割はアミュさんが企画を考えるセンスがそもそもないのでやらん方がいいだろうってのと、新規育成するのがめんどくさ。わしゃーい。ポヘさんなんかはやっぱり動画の質がかなり高いので、やっぱりこっちもちゃんと編集したものを出荷した方がリピーターは増えますよね。多分ね、これめっちゃ僕の偏見ですけど、多分あゆみんとかも誘われてるんですけど、あゆみん絶対対戦画面からスタートしてると思うんですよね。あの子ね、やたら手抜きの動画多いからね。おっとっと、ちゃんとマッシーブーンいるね。これね、マッシーブーンのところをウーラを吸ってみたら普通のランクバトルのパーティーなんで、ポヘさんこれ結構ガチで来てますね。アグノも出したくなりますね。てか出せるな。ウオノラゴンカバーカエルがいるんで、エスバは絶対出せないです。この企画でアグノム出さんやつマジでエンタメ分かってないからな。てか、なんだこれ刺さってるのに出さないな、ちょっとマジで意味わからんから。そうだな、アグノムトルネベースかな。トルネが剣しっかり止めれて、アグノムトルネって出せばマッシブーに分厚くなるから。さあ、相棒の対面と行こうや。で、ウーオンドラゴンの引き先にラプラス置いとくのもええねんけど、アグノムが一応、上から殴れればウーオンドラゴン対面の別に勝てたりはするから、アグノムとネラプラスはさすがにサンダー舐めすぎやから、ドリューズかな。ただドリューズそんな通ってないんですよね。サンダーは取り巻きでなんとかする戦術で行きたいけど、ちょっとサンダーちゃんと見なあかんね。これで行きます。さあ、ポヘさんよろしくお願いします。まあ、パーティーがそこまで尖ってないので、普段通りの実力を出せば大丈夫やと思います。ポヘさん対戦よろしくお願いします。カバルの初手。ポヘさんはまさかマッシュブン選出しないとかそんな落ちないっすよね。ウオドラゴンのためにアグノムは残さなあかんちゃ残さなダメなんですよね。まあ、当然のダイマックスで一応まくれはするけど、やからベストプレイは、カバンに仕事させない方がいいから、これスカーフトリックやね。突っ張った、オッケーオッケー。初手ダイマックスみたいな椅子から転げ落ちる構成ではなさそうか。絡めて入れます。オボン。テンプレっぽいね。アクビー。よしよし。ひとまずカバは、アクビ連打する機会になりましたね。で、こっからはトルネと、アグノムでくるくるすれば、ひとまずいなせる。うん。カバーは腐りましたね、完全に。ここトルネに引きます。うん。ここはアグノムとトルネでくるくるした方がいいっすね。では、ここでウオノラゴンとか出されたらしんどいねんけど、トルネにダイマックスさせた方が強いから、ここはトルネとアグノムでくるくるします。ポヘさん悪いけど僕、あくび32回ぐらい枯らしますよ。お、引いたね。誰に合わせてくる？サンダーか。あー、オッケー。ドリュ連れてきての正解っぽいね。よしよし。プレッシャーね。残飯か。残飯サンダーは、ドルに打点ないっすね。これは引きます。アグノムは一応、ダイマックスの誘導に使えるから、ここはドリュ化していきましょう。ランクバトル通りの戦い方でいきます。うん、ないね。オッケーオッケー。しかも、電磁波見せたってことは、電磁波、羽、暴風、電気技で間違いないから、うん。これは、ドルズで剣前しに行きましょう。で、今この盤面で、ダイマックスを強要できてる。
あのカバルトンって剣舞ダイシルで死にかけるんですけど、これ俺目線落ちないんで、カバね、もう大魔切ってもいいんですけど、一応相手にダイマックスを誘導できてる盤面やから、ここはアグノムに引きます。このためにアグノムを残したんで。で、今ので分かったと思うけど、サンダーはドリーン打点ないね。カバーがダイマックス切ってきたらほぼ勝てると思うんで、ここはアグノムに容赦なく引きます。アクビーか。これしてくるんやったらアイアンヘッドで削ってバックみたいなのがしたかったけど、結局これ変わらないですね。アグノムとトルネでクルクルします。後ろが誰かやな、マッシブーンですかね、後ろ。カバ引き。で、またサンダーでしょう。うん。で、相手ドリュー見てるんですよ。ドリュー見てて、ドリュー意識した行動しないわけがないから、多分暴風をしてくる。ここ一回アグノム仲介が安定っぽいな。ドリューズに薄くない選択をしてくると思うから、多分中間暴風をしてくるから、ここアグノム一回回します。オッケーオッケー、そうだよね。一周回ってその選択するよね。アグノムにデンジャー入んのは嫌。ただこのターンって俺がドリュー引きするのにも見えるはずやから、一回キネシスで殴って、跳ね休み強要させてからドリューに引こうか。普通に H ブリっぽいな。普通にデンジャーしたか。まあまあまあ、いいでしょう。一応ね、デンジャー食らうことによるメリットがもう一個あって、アグノムにデンジャーを食らうことによって、あくびの一環を切れるっていうことができるんで、まあちょっと動かない可能性はあるけどね。強い一投されました。サンダーが削れてればトルネで対応できるから、ジェット切られても別にこれは悪くないから、ジェット切られたらこれよりちょい入るぐらいやから、ダイマでいなしたりってことはできるから、ここ剣舞できますね。もう一回で、またカバが出てくると思うけど、今度ちょっと状況が違ってて、アグノムが麻痺ってるんですよ。あくび押したらアグノムで捕まるんですよね。ここはもう一回引きます。ごめんね、ちょっと対戦が進まなくて、皆さん暇かもしれへんけど。捨てろか。で、これ捨てろ、巻くだけのマシーンになりましたね。で、ここはキネシスでいきましょう。サンダーに負担かけます。こっからあくび連打できるターンやからね、キネシスをしましょう。で、一応風筋もう一個見えてて、サンダーが割るだけにアイス圏内に入ったらトルネ圏内にも入るから、さあ、どんなもん。よし、いいダメージだね。羽強要できてるんで、ここドリュ引き。いや、進まないっすね。マジで進まへんな。羽でしょうね、さすがに。サンダの体力は維持したいはずやから。で、またカバが出てくると思うけど、そこにまたあくびを通す形になるか。これ、あれっすね。今、プレッシャー見えてるんで、カワルドに向かってアイアンヘッドをして、ドリューズの剣舞大出場耐えないところまで削った方が強いかもね。6ブラよりかはアイエヘの方がいいな。これプレッシャーなんで、静電気でまひること絶対ないから、これまたアグノム残してるのが生きてて、ここでアイアンヘッド入れることによって次の剣舞スチールを耐えれなくなるはずやから、ここアグノム引きでいきましょう。ただ読まれそうなんですけどね。そろそろ強気に剣舞してってもいいかなとか思いますけど、まだ慎重にいきましょう。さあ、じっくり付き合ってもらうぜ、ポヘさん。飛ばしか、オッケー。飛ばしは飛ばししか打てなくなるんで、で、ここはもう勝負決めに行きましょうか。ここ多分飛ばしもっかいしてくると思うけど、もし相手がダイマックス来てダイアスをしてきた場合、トルネで絶対起点にできるんで、ステロ飛ばしあくび自身やと思うから、もし相手がダイマックス来てきた瞬間にトルネで悪だくみすれば全抜きが狙えるんで、ここはカバ削ることに命をかけます。自身で。カバ削れば、ドリューズが動かしやすいからね。で、トルネかアグノムが出てきてから勝負かな。アグノムがいいな。言ってみるもんだ。ただ、怖いのがね、マッシブーンに先にダイレクト積まれると負け筋やから、ここ落としちゃダメなんですよね。キネシスが落ちるかもしれへんから、ちょっと調整します。マジカルシャイン。突破するならトルネがいいっすね。ドリューズ出しちゃうと、マッシブーンに先展開される可能性があるから、ドリューズで突破しちゃうとマッシが出てきて先にダイジェットで負けちゃうから、アグロムが引ってるからね。やからトルネで突破すんのが一番いい。アグロムに引きます。やからトルネが出てくるまではくるくる回した方がいいっすね。どうしよう、マッシブいなくて全然相棒の力借りへんやんっていう動画のオチになったらマジで悲しいな。トルネ来たら多分試合が動くんで、トルネそろそろ来てほしいですね。来ませんね。首を長くして待ちましょうか。もう一個ちょっと怖いのがあって、ここ、俺何回もアグノムに引いてるじゃないですか。
相手もねちょっと飽きると思うんですよ。飽きるっていうか早く勝負決めに行かな負け筋になるって思うはずやから、これ一回トルネに回していい。トルネは再生力駆使してセロダメージリセットできるんで、ここはトルネ合わせてみます。ちょっと動き変えるわ。ここでアグノムに対してマッシブン出てくるとジェットで終わるんで、相手が動くかもしれない。動いてこない、オッケー。まあ、結局これ一緒やね。で、アグノムで突破したらあかんから、また同僚ズ引いてかな。今のでトルネ見えたから、ここ合わせれへんと思うけどな。アグノムに吹き飛ばし押してもらって、トルネが出てきての方が多分強いな。オッケー。ちょっとトルネ出てきてほしいな。そろそろ、ぐらってます。トルネ来い。はい。これちなみにね、今16分経ってるんで、TOD あるで。一回トルネに引きます。もうええわってなってるかもしれへんけど、マッシブーンが出てくんのがやばいんでね。もう連打してそうかな。アグノムーン。ここも、もう一回トルネ。素直な人っぽいな。ここまで連打してきてるからね。ごめんやけど、俺 TOD 全然済んで。飛ばし。次もアグノムーンやね。こんだけやってるってことはもう吹き飛ばし連打な気がするな。ドリューズ。アグノム投げます。最悪ステロでアグノムが落ちてトルネ死に出してルート取りたいな。選択肢的に即決してそう。そろそろトルネ出てきて勝負決めようぜ。さあ、ガチャ。大当たりガチャ、来い。来たやっと試合が進む。オッケーオッケー。で、ここは落としましょう。カバルドンを。数的より取れるんでね。で、一応一貫する風をした方がいいな。数的より取れましたね。まあ、サンダーこれ相手落ちへんからな。合わせれるターンだよな。ただトルネ切っちゃうと絶対マシで負けちゃうんで、ドル引いてマシ出しされるときついか。うん、きついね。それやったらまたドル出してジェットを打たせないようにした方がいいから、ここドル引きやね。オッケーオッケーオッケー。で、サンダー削ればトルネの攻撃圏内入るんで、ここ研磨したいけど相手がダイマ切る可能性あるから、ここはロックブラスターやね。よしよしよし、ここで削れるのでかい。で、ここで一完璧なのはサンダーを適当に削ってくれてどれが暴風で落ちる、それがベスト。ちょっと当てすぎ、突破するとまずい。オッケーオッケーオッケー。やるやん、さすが伊達にずっと使ってへんわ。暴風当たらない。で、ここで突破しちゃうとダメなんですよね。だから研磨しちゃっていいかなって感じかな。うん、研磨やね。研磨して、うん、これマッシブン出てくるのがまずいから、これ研磨します。で、相手が跳ねしてきたら、それに合わせてアイアンヘッド押せばいい。さあ、ここで研磨することによって後続のマッシブンに負担はかかるから、ここアイアンヘッドでコントロールします。6ブラ押しちゃうとサンダー飛ぶから、多分飛びかねないから、コントロールしますね。アイアンヘッド、さすがに飛ばない。当倍アイアンヘッドやから、一番いいのがドリューズをさっと落としてくれること。うん、そんな入らへんね。当ててサンダー当てて。多分相手も多分分かってると思うんですよね。サンダーがトルネに突破されると裏がマッシブンで負けって分かってるはずやから、ここはもうこの動き徹底やね。で、今のダメージ的にアイアンヘッド、ここの剣前でも多分飛ばないから、暴風。ここに混乱入ってくるとしんどいなと言おうとしたら、ほんまに混乱しちゃったな。ただ混乱して自傷しちゃうと負けか。アグノム捨て。で、ドルズ出してもう一回ロックブラスターやね。ここは跳ね押せるよな。暴風か。あ、これいけるかな？ちょっと待ってよ。勝ち筋は、ここは、ドリューズ出して、6ブラ。3分。いい感じに削って止めろ。ドリューズ、ちょっと自覚いな。止まれ！オッケー！よし！いいコントロール。で、もう、落ちろ！よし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 ！間に合う。めっちゃ想定通りの動きができた。大アイスいきます。ホヘさん悪いな、時間かけて。でも、もう終わりです。サンダー引き。誰に引く？マシブン。やっぱ出てきてるか。ちょっと間に合うか、これ。ちょっと大バタン大バタン間に合え間に合えこれ割合的に多分ね、いやー、ジェット
当はサンダーが落ちねえからな。 TOB で逃げられたか。はい、そしてここで誰か一匹持ってったら HP 総量は俺が上回るはずやからギリギリの勝負やね。アイス、オッケーオッケーオッケー。これはジェットでいきます。ちょっと間に合い、45秒が出なければ大丈夫で、マッシブーンにウォールがあったらこれ負けかマッシブーンにウォールがあったら時間的に足りへんな。スカーフではないね。ジェットをします。ウォールやめろ、ウォールやめろ。いや、いったマッシブーン、お疲れ。で、これは HP 総量でも勝ってるし、なんならダイアイス圏内でもある。そしてこれはね、ごめん、勝つことが大事なんで、多分相手ウォールしてくると思うけど、風で落ちないんで、ごめんね。俺はね、ランクバトルの戦士なんです。でもこれってポヘさんの企画なんですよね。立てるべきはポヘさんなわけですよ。ここで泥臭く古速な TOD したら俺勝てるけど、ランクバトルの世界の俺なんですよね。エンタメも動画を見てくれる人も全然入るができてない、しょうもない勝ちに飢えたポケモン実況者で終わっちゃうわけですよ。俺ね、こういう企画やと気に入る勝ち方と気に入らない勝ち方があるんで、これなんか聞いたことあんな引っ込んでの神社をすくすアグノム中の俺、ダイアースで正面から落とす。てか最初からダイアース打つって決めてたからな、さすがに落ちるでしょ。嘘耐えろ、耐えた。これどうなる、ちょっと待って、あられダメが、待って、これどっちが勝てる、ちょっと待って、あられダメが、これ引き分け、あられ落ちるかな、俺は落ちんねん。ちょっと待ってよ、逆に熱いバトルしちゃった。あられダメが入って、うわっ、くっそくっそ動画的には美味しいか